はい、皆さんこんにちは、こんばんは。ですね、ちょっと今回の動画はちょっとお詫びをちょっとしないといけないので、ちょっと動画をね回してるんですけども、もう撮影してる今は8月11日20時13分なんですけども、ですね、以前にコラボした方の話っていう動画はね、まあ、8月30日にも公開されてると思うんですけども、これをね公開をするのは31日に公開されてると思うんですけども、非常にね、まあ誤ったことをね、言ってしまって本当に申し訳ありませんでした。瀬子さんね、今ではもうかなり僕よりね、もう知名度高くても、登録者もどれくらいでしたっけ、かなりいるよね。12万人ですよね。12万人、もう神々なんですけど、もう改めてっていうか、もうお詫びの動画でございます。いや本当に申し訳ない、本当に。で、今後はねこういう間違いをないように気をつけますので、今後もね動画見ていただければ嬉しく思います。はい。で、あとはね、その動画自体は以上なんですけども、今回はね、お詫びの動画ということでちょっとお送りさせていただきました。はい。もしねこの動画がねよろしければ、チャンネル登録と高評価、拡散などねしてもらえると助かります。ということで今日はね、前にねアップ、どこだ、8月30日、昨日ですよね、に公開した動画、ちょっと誤りがありましたので、動画でねちょっと訂正をさせていただきました。説明欄の方ねにも、ちょっと1回じゃなくて2回お会いしてるっていうのは書いたんですけど、スマートフォンで見てる方とかはね、説明欄ね、タップしないと隠れてもバッて出てこないので、出てこないので動画の方がいいかなと思いまして、動画でね、送りさせていただきました。ということで、今日の動画は以上でございます。ご視聴ありがとうございました。さようなら。